張っても無駄よ。もしそうならそれでもいいです。それでもサキは青戸さんが好きです。サキ、てめえ。青戸さんはいつもサキを守ってくれました。いつもサキのお話聞いてくれたし、サキを励ましてくれました。それが本心からでもそうでなくても、サキにとってはその全部が宝物なんです。だからサキ、もっともっと頑張りますから。アウトさんにうざいって言われない素敵なサキになりますから。ふざけんな、ふざけんな、ふざけんな、ふざけんなよ。せっかく俺が作った筋書きを無駄にするんじゃねえよ。嫌いになれよ、俺のこと大嫌いになれ、失望してアルシエルに帰れよ。アウトさん、嫌いだよ。俺がどんな気持ちでこんなこと言ってるのか分かってんのかよ。わかります。だからサキはアウトさんとずっと一緒にいたいです。こんなに優しいアウトさんだから。黙れ、帰れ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 。お前には帰ってやることがたくさんあるだろう。俺なんかに構ってる暇なんてねえだろうが。頼むから帰ってくれよ。俺みたいなクズ人間一人のために世界中のみんなや星を潰さないでくれよ。アウトさんは優しい嘘つきさんですね。だからサキはアウトさんが大好きなんです。いつも自分が悪者になってサキたちをかばってくれるんです。でも今日はアウトさんを悪者にしません。ダメ先は卒業しますから、サキの本当の気持ちを伝えます。サキは世界よりアウトさんが大事です。だからアウトさんのそばにいたいです。サキ、それはダメだ。アウトさんは悪くありません。サキが悪い子だからわがまま言って勝手に星のお仕事を辞めちゃうだけですから。そんな、そんなことってあるかよ。作戦失敗ね。そうね。でもこの結末、私は嫌いじゃないわ。サキ、これが本当に最後の決断になるわ。あなたがアウトを取るということは惑星の意志ではなくなることを意味する。そうなれば最悪消えてしまうかもしれない。それでもいいの？はい、サキはずっとそのつもりでした。サキ、ダメだ。消えるかもって知った時ちょっと怖かったけど、でもアウトさんへの思いを偽るのはもっと怖かったんです。自分の気持ちに嘘をついてしまったら、これからずっとずっと長い間永遠にそれを後悔することになるから。だからサキは喜んで水の泡となります。だってアウトさんへの思いを貫き通せるのだから。サキ、サキ、サキ、ごめん、ごめんよ。俺が考えなしにサキを守るなんて言ったせいで、サキに余計辛い思いをさせることになっちまって、俺は。アウトさん、サキはとっても幸せですよ。今まで何十億という悠久の時を過ごしてきて、今この瞬間が一番幸せです。だって
青戸さんは先に誰かを好きになるっていうとても幸せな気持ちをくれたんですから。だから泣かないでください。先は今本当に幸せなんです。サギ。いけない。サキが総意から切り離される。アウトさん、ありがとう。サキのことたくさんたくさん好きになってくれて、サキもアウトさんのこと愛してます。サキ行くな、行かないでくれ。サキ、サキ、サキ、チクショー、サキ、バカ野郎。自分ばっかりかっこいいこと言って、自分ばっかり満足して消えやがって。俺はどうすりゃいいんだよ。俺の気持ちはどうすりゃいいんだよ。アウト、サキ、会いたいよ。俺を一人にしないでくれよ、サキ。サキ、寂しいよ。サキ、気づいたのね。俺、サキはどうなったんだ。そのことで話があるの。サキは消えた。だがまだ助かる道はある。なんだって。サキがこの世界にとどまれないのは、とどまるための器、すなわち体がないからだ。だから私の体を使えるようになれば、サキはこの世界でとどまることができる。でもそれじゃお前が。心配するな、私も消えはしない。私が融合という手段を教えたの。そしたらサキヤがサキとの融合を試みてくれるって。これがおそらく最後の望みだ。時間はない。試してみるなら協力してほしい。まだ本調子ではないだろう。私はストーンヘンジへ行く。この手法に賛同してくれるのなら、アウト殿も来てほしい。じっくり考えて。私も行くわ。体のシフト、これはサキなのか、それともサキヤなのか。とにかくやってみるしかない。